はい、ブラック企業の裏話ということで、一般の企業がお伝えできないような内容をお話しできればと思います。今日はスキルを高めたいという人はやばいという内容です。結構まあ僕も面接とかでいろんな人とお話しするんですけども、まあ、本当にねこいつはやばいっていう中の代表が、スキルを高めたいですね。まあ、SNS でもたくさんいると思うんですけども、まあ、なんでこのスキルを高めたいって言ってしまう人がダメかというとですね、まあ高めたいって言ってる時点でそもそも勉強してないんですね。勉強してる人はスキルが高めたいじゃなくて、こういったものを作りたいっていう目標を口にするんです。こう例えば資格を取りたいから今勉強してますとかですね、こういったアプリを作りたいから今勉強してますとか、その目的が言葉に出るんですね。だからそれがスキルを高めたいっていう時点でただの希望なんですよ。やる気ありますアピールなんですね。でも実行してませんっていうのが、出てしまってます。なのでまあこういったものをアピールするのもむしろね、たくさん面接してる人たちにとってはもう逆効果で、もう死ぬほど聞いてるんですよ。スキル高めたい、実力上げたい、いややれやっていうのが多分ね、この話を聞いた人の頭の中に、心の中で思ってることなので、まあ、面接では言っては落とされるトップ3に入ってしまう言葉なんじゃないかなとは思いますし、面接官としてはこういったものを聞くのをああやばいなっていう、まあ、構えるワードではあります。まあなのでね、自分の発言でねスキル高めたいと言ってしまってるんじゃないかっていうのは、もし言ってる人がいたら気をつけた方がいいですし、これから初めてね面接するとかいう人がいたら、そういう人には、気をつけた方がいいです。なのでもうすでに、スキルを高めようとしてる人は目的を話すということですね。はい、なのでね今日は、スキルを高めたいっていう人はやばいという内容でした。では今日はこの辺でグッドブラック。